皆さんこんにちは、イムナンです。 Welcome to 英語英会話一日一言。 Today's 一日一言 is Q1023 is I talked him into watching your video lessons. Okay, I talked him into watching your video lessons. これはどういう意味でしょう。3秒考えてください。 Okay, では答えです。答えはあなたの動画レッスンを見るように進めました。あなたの動画レッスンを見るようにうまく話しておきました。あなたの動画レッスンを見るように説得しておきましたという意味になります。 OK so I talked them into が今日のポイントですね。 talk 誰々 into というのがこの人を説得するとか、あとうまく話して誘導するとか、そういうふうにしてもらうということで、というふうに使います。OK。なので、まあ、シチュエーションによって、こう、無理やりだったり、あるいは、うまいこと話してだったり、場合によっては、まあ、説得してっていう感じですね。ちゃんと話し合って説得してという感じで使うので、まあ、いろいろなシチュエーションで使います。OK? So, 日本語だとこう、今3つぐらい違う使い方を言いましたが、英語だとまあこれだけで済みますので、楽ですね。OK? そしてよくそうすると、どのシチュエーション、どの意味合いで言われてるのかわからないっていう方がいらっしゃるんですけども、それはですね、英語力の問題ではなくて、KY 力ですね。空気読む力です。OK? の問題になってきます。でも、ほとんどのシチュエーションだと、どれを言われているのかわかります。なぜかというと、これだけでいきなり言ってくることないですね。唐突に、I talked my friend into watching your video lessons. OK? と、誰かが僕に言ってくることはないと思います。必ず何かこう前提があって、例えばこの前の話の続きだけど、やっと説得できましたかもしれないし、その前の話によっては、もう、英語の勉強も嫌だって言うんですけど、まあ、うまいこと話しときましたから、みたいな感じかもしれませんね。OK? なので、その状況によって、説得しただったり、まあ、半ば無理やり、強制的に納得させたりとか、うまいこと言ったとか、まあ、大きく分けて2つですかね。こう、無理やり、なんとかこう、ご利用しで説得したか、うまいこと言って、説得したか。Okay? うまいこと言って説得したか。Okay? まあ大体この2つになりますかね。それはもう英語力の問題ではなくて、大体その場にいればわかるんですね。この表現をいきなり言われるんで、このシチュエーションがないからわからないと思うだけです。シチュエーションがわかれば、わからない人いません。ただ人口の 2% ぐらいがです。どうしてもそういうシチュエーションでこう言われたまま、この表現のまま受け止めるんで、ちょっと KY な感じに映ってしまう場合があるようなので、そうでない限り、大丈夫だと思います。OK? なので、Don't worry! 心配しないでください。おそらく大丈夫だと思います。この一日一言を見てる方は、実は IQ 高いんですね。OK? あと、隠れ IQ 高い人というのが言いましてですね。一日人見てる方は隠れ IQ 高い人可能性が高いので Don't worry 大丈夫です。 OK? でまあたまに 2,3 回 KY になったぐらいでですね、何ですかね、気にすることないです。 OK? そうネイティブじゃないんですから、別にその間違えたっていいじゃないですか。大きなお世話です。 OK? なので気にしなくて大丈夫です。 Alright, so thank you very much for watching my video lesson. I'll see you in my next lesson. Alright, bye!